はい、マリオパーティー10プレイ実況3人で遊びます。マリオパーティー。イエーイ、第3回また僕が優勝します。はい、デジはいいかな。デジはいいかピーチかロゼッタか。やっぱキュアロゼッタだな。またワリオをコンピューターにしてすごく強いでいきます。あ、ルイージ。あれ、同じ緑でも今度は変える。緑枠で書いて緑枠。永遠の2番手。ドキドキオーシャン、タツノンが住む運任せのステージ。どういうことだ。ドキドキプリキュア。さすがデイジーちゃん、マスターでも余裕。さっきと同じ人だな。さっきとあの両親も一緒じゃん。あ、本当だ。写真でクイズ第2段階開催中。意外にこれやってる人少ないのかなマリオパーティあ、あの竜なんだ。ー知らないの言ってみただけ。なんかヨッシーストーリーとかにあんな竜のボスが出てきたな。僕からやらせていただきます。そんなことはもう想定内だ。なんだと。このイエローサブマリン号に乗ってサンダーバードみたいな。てってるでーてるてってってるてってってる。いきます。行きましょう。いきます彼何キャラだあ、はい、いつもと同じように、はい、サイコロの出た目がね、はい、今5が出たので5が6が外れました。お、ありがとう。いい、ついてるね。01やったね。至れり尽くせり。マリオパーティーってこれだけじゃないですよね。ちゃんと普通のマリオパーティーもありますよね。ないんですか。これが普通のマリオパーティーだよ。これがそうなんですか。うん、なんかこんなリトルスターじゃなくてスター取るやつはないんですか。普通のマリオパーティミニゲームだけってこー。いや、なんかリトルスターじゃなくてちゃんとしたスターを奪い合うやつは。と。そうなの。それ普通のマリオパーティーじゃないですか。なんだ、知らないな。実況動画でよく見ます。あ、本当。うん。もしかしたらなんかこうマリパポイント貯めたらあれかもしれない。おっと、早くも早い。早くもロックが3つ外れた。みんな竜。竜。この宝箱を選ぶ。これでしょ。やっぱ光り輝いてるやつを取りますよね。すごいわかりやすい。あ、あー、ゆっくりサイクル。1はゆっくりじゃないから気をつけて。そうだ、一周してから押さえるのね、うん、ダメだから。あ、移動したんだ。ああ、なるほど、どんどん減っていくんだ。マニゲーム。みたいに。うん、ワリオ来い。ワリオすごく強いに。おっと、またこの兄弟でLM 兄弟。兄弟 LM。交互に続きを置いてくるんだ。だ。あ、ごめんごめん、絵をしちゃった。全然見てなかっ交互じゃないのかな。あ、縦。た。ウィーリンゴンのセンサーに慣れてない。ちょっと早あー、くマジっすか。早くない。やばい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 。ごめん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 。マジごめん。むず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 。あ、これ傾きとかでもできるんだ。ね、リモコンの傾きで、あ、え、うまい。やったー。やった負けた。ー。ワリオやる。いや、ワリオ強いな。ワリオ早かったもん。あ、本当。さってかっこよかった。こうさっと積んでどうぞみたいな。ジェントルだな。ワリオじゃないな全あん然。な顔して。何これ。なんだハプニング。どっちに行くかわかんない。ああ、ぷくぷくだ。わら。いきます。なんか怪しいマスがいっぱいあるけど大丈夫。3、なんだあれは。びっくりだ。なんだあれは。ピラニアに襲われて死ぬ。死ぬの奪われる会場ですか。
3ポイント3ポインおっとロゼッタ危ないんじゃないですかあれは。トやばいダークダーク3以上出すと2、5! おおおっしゃるダメだ。 5周お、やった。ああれか。これでなんかいいのもらえれば。一番最初に覚えておかないとあれだったなんかあでも20ポイントは欲しいすげえこれ惹かれる。これだな。すごい惹かれる。中二心をくすぐられる。やった。おおやった。持ってるね。持ってる。かわいい。ゆっくりサイクルよりそっちの方がいいな、うん。あ、宝箱リセット。へえ。じゃあ取りまくれるんだ。20個。あ、中二心のね。邪眼がうずいたもん。邪気眼が邪気眼が。すげえダントツじゃん。30ポイントも持ってる。お俺は。あミスったあ、これやっちゃうね6段のとしたら押しちゃったああと1個。あと6だけだ。絞るイエ6出したね綺麗にやったな。ーやっちまったな。やっちまったな。おっとかっこいい。デジャブ。はい持ってっちゃってくださいよ。優しい。全部持ってっちゃってください。バマスをばらまかれます。ただしクッパマスは口から出る。何なんだっけそれ魔法陣ぐるぐるだったっケツから出る。け。ケツから出る。あれクッパマスって止まったことあったっけ。うわまだしてない。さっきクッパマスにハマって、まあ悪いことが多分こうランダムで選んでルーレットで。 7つに増えてる。あ、高価なやつ選ぶ。あ、10個。おお一応取り返しましたね。全員クッパと戦うの。何すんだ。1万リトルスタープレゼント。止まらない絶対やんないと。てかなんかマリオパーティー恒例のあれですよ。あ止まってもなんか逃げる。あ出すマリオ。あれ3だな。さっきの10個いきます。せいやイエス。バックしますパックします。グッドが出てきます。4なんだい。おバックでも使えるのか。いきまこす。れどれだろうな。やっぱこれかな。引かれるな。よしこれだ。引かれるなこれ。5 5。か。悪くはない。でもほんとランダムなんだじゃあ。あとこれまたいけるじゃん。宝箱。2出せ2。2出してしまい2出してしまい。うわー、うわー、そういうこと言うからここはね20ポイント20当てそうな気がする。なんか持ってるからね。あ逆に地味なやつを俺だな。あそっちか。あー、25なだった。うわ何が起こるんだい。クッパ革命起こせ。トゥルスター半分にアドミンで
半分かけるとあ、半分ずつあってそれってまあ割りをからしたらうまみだね。15個こうわ30個ももらえる。れは結構多いよ。ーロゼッタ結構集めてたね。少なみんな欲しい。結構だってまだ序盤だもん。大好評。18個でかい。でかいな。たくさん持っているのはえ、何？あ、ドーナツを頭に？じゃあこれ早いもん勝ちだ。あいや分からなくない？なんか見えるんじゃないの最初に。あ、なるほあ、ど。もうなるほど。あいつだ。こいつが持っててこれがぐるぐるって追いかけられる。よし、追いかけるぞ。よし。お、うわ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 。あ、分かんなかった今。おー。おお、一つ。白熱してるね。あ、やべ、見はぐった。やばい。あおえ、適当に。やっぱそうだ。あ、よかった。全く見てなかった。ファイナル。ファイナルはうわ、マジか。あ、わかんない。これはわかんない。マジか。これはわかんない。これ端っこ端っこ。もうわかんなかったよ。全然わかんなかった。残り物には服が。やったー。そやった完全に分かんなくなった今。ー。でもピュッてもう。ね、うんあれはわかんない。なんだこれ。なんかフレッシュプリキュアみたいな絵面になってるけど。かおるちゃんはいるんだ。でもこれ言って僕15全然ダメだ。個出資して18個返ってる。おお、結局プラスか。でも旨味が少なすぎる。確かに。ハイリスクノーリターンみたいな。いやでもカップマスに止まってプラスになったから、そう考えると。まだよかった。怖いね。怖いな。怖いなぁ。何キャラだよ。怖いなぁって知らない。知らない。あれプリキュア5の右のやつ。仮面をして怖いなぁっつって。あ、ミニゲーム。巨大バクバクの駆け引きコーラバトル。コーラバトル。これを飛ばすの。あー、コーラをぶつけるために回るんだ。あ、なるほどね。で最終的に向いてる人の方に行あくと。あ、なるほど。あ、で、だからどのタイミングでコーラをぶつけるかって自分の手持ちコーラは3つだけど。ギリギリのところでこう相手にピュッて、なんかこういうのあって。だからこう爆弾をこう渡していくやつとかと一緒ですよ。ありがとうございます。おっと、これはガマ完全に結託してたじゃん。今のは完全に見切ってた。使い切ったよ。使い切った。これはつまり全員で1回ずつ打てば、あ、なんでなんで自滅したなんで自滅したんだ。押してしまった。ほら、割り打ってこいよ。なるあ普通に押せなかったな。普通に押せなかったな。あ、ぶつけた数ダメージあるじゃん。ダメージあるんだ。ってことはファイナルアタックライドもあるってこと。やっちまったな。
やっちまったな。使い切っ使い切これダメージあるじゃんって打ちまくって。いや最初に2発ポポンってやっちゃったんだよね。おやおやおや、おらおらおら、誰だ誰だおー、これ分かんなかったぞこれ分からなかったな、誰が行くか。今のはずるい。どうぞ。もう持っただどん。え、なんだ、ここです。あれに当たったら多分農家になっちゃう。なるほど。でも打った数ポイントになってるからワリオがすごい取ってるもんね。あ、めっちゃ打っちゃった今。すごい3個打っちゃった。あー、これもロゼッタに当てるパターンですかね。あざーす。ですよねあざーす。ですよね。あ、なるほど。そういうことか。あ見てなかった。やられた今。全員見てなかったね今ね。やられたもう見るべきところが多いもんこれ。だって全員のこの甲羅の数とか小さいプクプクとかも見なきゃいけないし。あるな、マリオ。マリオ強い。いいとこ持ってったな。落ち込んでるロゼッタが可愛いね。あ、わかる。おお、意外にロゼッタ以外は均衡してるね。うん。やっぱ宝箱がでかかった。20ポイント。好きだな。好きだな。今回結構クッパマス止まるね。ちょっと2分でミニゲームやりましょう。あ、募集残念だったね。おシュートです。うわー、てれてれて弱いの。ワリオすごいスタートられる。ゲームは強いけど運が悪いってやつか。運だけに。いきます。宝箱いけるじゃん。めっちゃいい。あざっす。いいな。ふふふ。ここは当てないと。これは当てられる。これだ。やっぱりね、行きたくなっちゃうもんな。なるよ。来い。あ、でも10個か。 10か。全然いいよね、10。うん。コース長いな。ミニゲーム。ミニゲーム。ゲいけ。で、ーム4。個人戦。みんなでミニゲーム。はい、ポーズ。え、何？はい、ポーズ。台に乗ってカメラ目線でポーズ。2。あー、邪魔しながらこはう写真を撮るタイミングで台に乗ってる人が。あ、なるほど。でも普通に乗れんじゃないの？どうやって弾ける？踏まれたらあれへこむ。あ、ちょっとあー、全然お、ロゼット。全然映ってない。え、ジャンプしてたもん。マジやられみんなジャンプしてる。うわあー、やられた。ー、難しいな。これは分かんない。俺のターン。お、うわー、いいね。なんだ緑。なんも何にもない。はい、平和マス。平和。ノーマハプニング。ル。よし。お、進
ですね。あ、そうか、自分で決められないんだ。やめて。呪いと手前にして。お、シャンチ。まさか自分になりたくない。まさか。おっと、マイナス8が待っているぞ。おっと01サイコロはない。その先の宝箱を目指す。うんどっちにしろだもんな。1とか出るくらいだったら最高6出して6なんだあれ。 6はなんか宝箱っぽい感じになってるよ。すぐ宝箱。 6いってみようかな。4、5、6、はい。これはしょうがない。これはしょうがない。このなんか必要経費。必要経費みたいな。ここで20取ればいい。なるほど。もう残り4個だからね。あ、これ選びづらいな。選びづらい。どれも心がくすぐられない。これはかなり確率高くなってきてるな。あ、でここ宝箱マスがめっちゃあるからここ取り放題なんだ。おお。じゃもう一回もう一回いける。やったー。おい。おお。あ、なにキュンキュンキュン。わざわざそこに。ラブゲット。あー、ここ行きたいね。20行きたいね。ここでゆっくり出すのがくしゃみくんでしょ。うわおいや、おおお。きたー。あららららら。地球に生まれてよかったー。なんでだ。すごい。 54リセット。セット。もうこれでまた20か。俺のターン。ドロー。あれあれ4あれちょっちょっと黒いマスが。お、ダブル。お、ダブルサイクル初めて見た。一気に行きたいときはこれ使う。さあ、半分募集だ。やめて。丸。負けるが勝ちに。何どういうこ逃げる。よし。と。あ、でもこれはクッパ出資なの。確かに。優しい。優しい。負けるが勝ち。なんかピンとこないね。負ければいいと。ね。景色アップ。ビリにビリが20。総取りか。じゃあどんだけ早く負けるかっていうこれなのかな。負けるが勝ち。ビリを目指す。何をするのこれ。爆弾をゲットしよう。あ、爆弾に当たったら死ぬ。あのボタンって1回しか押せないのか。わかんない。駆け引きみたいなことになってくる。だから自分のところに爆弾を持ってこないといけないんだ。あ、押したか押してないかわかんない。わかんないな。そんなことはない。あ、ルイージ。そういうこと？どういうこと？どういうこと？あ、A で押す、B で押さないを選択するんだ。そういうことか。そういう駆け引きか。なるほど。あルイージー、ルイージいいとこ持ってくな。その7ポイントも取っちゃってもん。A で押す B で押さない。ああ。全員送ってったか。美味しい。結構駆け引きだな。ルイージすげえ。これ面白いぞ。これは負けるの難しい。
どれだけみんな押したんだろう。あざっすあ、マリオもなんだこれはあちゃあ、やった、初めて今更って感じ。爆弾を受けてやったっていう気持ちね。ー確かにああ、ダントツだもんね。あ、このゲームの名前駆け引きアップルっていうんだ。い駆け引きアップルや確かにすげえ駆け引きあった最初分からなかったけどね、うんよく見たらそこの画面にね A で進む B で進まないって書いてあった4。いいとこ持っていくねおわあ、これで20持ってっちゃうじゃん。持ってっちゃうかもしれないもしかしたら7個。7個じゃん、8個。あ、本当だ増えてるお、中2。中二箱を持ってったあ、10。中2箱持って帰っちゃったな。いきます5あ、これハプニング。もう一丁え、何何 ?4 出したらなんか向こう行くのか4出したらなんかショートカット。な。あ、ここエンドする。あ4出さないとダメなんだ、へえあそこで。だからそれまでぐるぐる回っちゃうんだ。とんでもねえな長い収録になっちゃう。永遠にできる。でもなんか次はあ、来た。これトゥルってなっちゃうから。これ逃げるよ多分。1万リトルスターを超えてやよったやったな。あ、1どういうこと個。このマリオの顔一個くれた。 1個くれた。優しい優しいおじさん。逆に優しい1346。1346。ここはダメだ。こっちとか使ってもあんまり変わんないもんさ。うん、どっちもにしろ確率一緒だもんな。でもクッパマスが出ることを考えるとひふみを使った方がいいのか。ゴールまでの距離を測った方がいいんじゃないかいやー、自分の利益のことをあえてにああ、しかも出ないし。やっぱダメだね、こう自分のことばっか考えてると。ここで勝てば、あ、これ絶対あれじゃん。もう負けるやつじゃん、1が。 1対3マリオに託そう。でもさ、1の方が有利なパターンもあるから。773。傾きキノコ赤とゴールドのキノコだけを自分の方へこれ僕は何をするか。確かにあロゼッタは自分は3つを。 3つこれかけられるんだ振りじゃね。いやむしろ有利でしょあ、そういうことか。3つ、でも全部一緒に動くでしょ。だってこっちはだって1つしかあれなんだよごめんあ、赤か。結構勢いよく飛ばせば1個も入ってない、1個も入ってない。あざーすロゼッタさんあざーす今見るべきところが多いねあ、ゴールデンが。あちょっとあざーすあざーすちょっとロゼッタさんめっちゃポイント少ないけどちょっとゴールでいっぱい降ってきてるよ。あ、本当だ。やばいやばいやばい。あざっす。わあ、これは難しい。あれいつの間に40ポイントも取ったのイエロゼッタかわいいな。ーあ、勝ってないマリオターン。前に並んでるねうん。よし。サイコロハイフタイム。のほらひふみ補充。
聞かせてもらえますでおおやばい。アンラッキー。アンラッキー。あらら1。アンラッキュー。アンラッキー。アイテムがいいや。あゼロ。あなぜあ1を出したかったってこともしかして多分。ああ6おおあざっすここで。あゼロ。 2周目やった。あ2周目はもう勝手にいっちゃうのかな。なんできたなおおラスト。ラストスパート。結構はい人生。うんこれで。おおーあざっす中二箱もうないからな。逆に地味箱を選びますこれだどうやああざーすあさあ何が出る。やばいやばいやっちまった結な。果によってはあ、君が勝ちか。あ出た。出た難しいやつ。でもこれ損はないからそっかいい。あ、もし。そう20個でかいな。ワリオでも1位になれるのに20個だったら多分1位18個とかそういう。あでも1位ソロトリックかこれ。チョロボンタワー。チョロボンってこの黒いやつだよ。あー難しそう。えどういうこと十字キーでやるの？わざとぶつかりまくれってことかそういうことを正しいのかわからない。十字キーが動かない。あ、取っちゃダメなんだ。雲。チョロボンにぶつかりまくればいいんだ。何？しかもこれぶつかる前にディレイやる。あ、終わっちゃった。誰だ？はいはい。あ、ルイージ。おお。あ、ルイージが1位なのか。あ、ルイージがダメなのか。ワリオだ。うわー、惜しかったな。すごい、超僅差だった。3人こう一緒ぐらいで落ちたもんね。そうそうそうあー、ワリオやるないいとこ見てこれでだって20分やられたな。結構ほんと並んでるよみんなあ、同率だ。あ、これ横取りだ。あうわー、でもいやーちょっと厳しい怖いなーこれ。だなこれはあえて狙っていくか普通でいいかなこれは。いや待って、横取りマスもう1回あるね2回ある3を狙っていくからよっしゃー出すそこだでマジか誰横取りしちゃうんだいピンチ。ー。ワリオから取りたいよねやっぱり。はいおあざっすさこのリトルスター半分のパターンじゃないですか2分の1、2分の1、2分の1。スリザリンは嫌だ。いけ。あー、 10か10個か。あーでもこれでね1位はこう差がまつくから。だまだ先にある。横取りマスがまだあるし6か。止まれば逆転かも。止まれ。止まれ。だ。俺のコスモ。5。バックします。バックだ。バックでまだタツノンクジあ、じゃあ2回。うんでもクッパに止まる可能性もある。これですね。来るか。5。多分箱がね、来た。来てる。あ箱がなんか2回ぐらいこうモンスターボール。モンスター
同じこと思っちゃった。バックします。バックします。来たらいっちゃうので、いったあ持ってる持ってるね。持ってる。まだまだいるね。あれこれワリオバックするときはマスの関係ない。あれが関係ないんだもう一回バックのやつに止まってるから横取りやめて。仕返しされるんじゃないか。おいルイージ大量に持ってかれそうな気がするな。2分の1。じゃあ、おーマジで来るかと思った。あれのあでもさっきの10繰り返したから。はい。というわけでゴールです。使わせていただきます。あ出た。でももうゴールだしな。はい。ここでもう一気にゴールしてラストバトルにかけましょう。どうせあたりさんはサイコロを使った数でアイテム賞をもらおうと。せこい考えをね。僕もさっき同じことを考えてたから。でも一回しか使ってないんですここだな。ラストアタック。おゲッソー。パネルを合わせてゴールしはあ。なるほど。ポイントは自分のパネルのやつをペシって取ればいい。ゲッソーだゲソゲッソー。イカちゃん。イカちゃん。イカ娘。あ早っ。あ、早っ。こと全然見れてない。全然見れてない。さてあいつ早え。早っ。出る前からワリオめっちゃ早い。嘘。ちょっと待って。早っ。ワリオ超強え。なんだあいつ。早っ。えはなんだワリオのあの速さ。あ、これ本当は押すだけでいいの？もう怒ったぞもう一回遊べるの。でも大丈夫。難しくなってる。めっちゃ難しいね。難しい。めっちゃ集中してる。あ、ブブーって言った。ブブっつったよ。欲しいな。あざっす。難しい。自分のポイントがどれだか分からなくなっちゃう。あ、そろそろラストアタックだよ。やべ。あ、ブブこれラストアタック。誰？ルイージ？来たんじゃない？ 6 ポイントしか取れてないけど。ダメだ。あ、終わり。でも23。同点だ。これ本当誰が1になるかわかんないな。結果。あ、サイコロなんだ。イエス。ほい、1。いやよし、1位はいただいた。15お、個。これ大きいな。さあ、お、これで各賞を受賞してボーナススター。もちリトルスターだったら今多分僕が一番多いんじゃないかな。あ、でもさ、あ、いいさ。あ、やった。次はなんだ。のんびりスター。何それ？よしか、そんなの。そんなの。
一番これはもしかしてこれ絶対じゃないなんじゃないか。一番最初のチームは誰だ？ルイージルイージ落ちた。僕落ちた。マリオやったー。おめでとうございます。勝った際のセッタいや、スープロさん。ー77個。あ、結構ギリギリだった。でもギリギリだね、全員。はいはいはいうんはい。はい。というわけで、マリオパーティー10、3回にわたって3人で、ゲーム実況してきてましたけど、最終回でございます。楽しかったね。面白かったマリオパーティーすっごい面白かった。初めてこうみんなでマリオパーティーをやったそうだね。また何か機会があればみんなでやろうね。それではまた次回、バイバイ。はい、ありがとうございます。よいしょ。